はい、こんばんは。今日もね、ブライン TM プロデュースチャンネル見ていただきありがとうございます。今日はね、仕事が終わって今すぐ、撮ってます。もうすぐ会社から、出るようにしてるんで、昔とかはね、結構ブラック企業とかに勤めた時結構もう意味もなく、ね、残るような会社とかに、いたので、なんかそれが嫌でね、転職とかしたんですけど、皆さんの会社とかも結構どんな感じですかね。意味もなく、残るような会社とかで、結構嫌ですよね。僕もね、いろんな会社にもともといたんで、転職してね、よかったなと思います。それからね、自由にできる時間とか結構増えて、時間の大切さとか改めて思うようになってね、今はもう、どのようにね過ごせば自分の時間が多く使えるかとかね、そういって時間が増えたことによっていろいろ見えることが多くなったんで、こういう風にね勉強してとかも今までなかったから、ちょっとね本当に時間の大切さっていうのは身に染みて思いました。そういったところでね時間の大切さとか、説明で、する機会があれば、していきたいと思います。すいません、ちょっと話が長くなってしまったんですけども、今回はね水の5行で腎陽間の、水の絵をね説明します。日中天干、こちらはね前までの通変性が、ね、内面の、ね、性質に対して、日中の、ね、天干はあなたの外側に出る、表面上の性質になります。いわばね周りから見えるあなた自身ということにもなります。そしてね日中が、水の絵の人ですね。水の絵は大きな水で陽の水ですよね。水でもね大きな川や海の水です。川や海の近くでね水面を眺めていると気分が晴れるものですよね。こんな風にね海にはロマンを誘う神秘的な力があります。生まれつきの楽観主義者でね、水の絵は大河であり大海でありね、ダイナミックな大きい水のエネルギーがあって清濁合わせの分懐の深さがあります。荒波のようにね多弁か静かな海のようにね無口かに分かれます。その心はね優しくて困っている人をね見れば、助けようともします。大地に合わせて形を変えてね流れる柔軟性と荒々しいね激流の強さをね共に持って文武両道のね行動力と豪柔のね合わせ持つ徳があるんですよね。その個性はね酸いも甘いも噛み分ける、生きさが特徴です。水の餌のね飲む打つ飼うのね三拍子が多いのもその特質からでしょう。金を生ずるね土と同様に全てをね流れに巻き込む世話好きでね遊び上手の社交家なんですよね。でこのようにこのチャンネルでは今のあなたの本質、伸ばすべき長所と改善すべき短所や人間関係や価値観、仕事、才能、恋愛、健康、結婚の悩みなど自分自身がどういった人物なのか、自分はどんな性質を持っているかなどね分かるような、説明をしてみますので、自分を知りたいという方やね自分らしく生きたいなという方はね手助けになれるかもしれませんので、最後まで見ていただけたらと思います。では早速そんな水の絵さんの特徴を説明していきましょう。自由を求めるで、見かけがね変えようとしているので考えがねコロコロ変わる捉えどころのない人物と見られがちな点もあります。広い海であるためね自由を求め縛られることやね制約がね大嫌いで、夢やね理想を大事にしてその実現に向けて一生懸命に進んでいきます。しかしね現実に不満を持ちやすいのでね職場での対人関係が、合わなかったり自分の意見が通らなかった時にはねこっそり仕事ではない別のことをしてサボったり急に、いなくなったりしてしまう傾向にもあります。またね気前よく起こったかと思えば端金をねケチるような一面もある傾向があります。次ね秘めた力で、頭脳明晰でね特にそのひらめきには素晴らしいものがあります。その秘めた力を発揮してね大成功する傾向もあるんですよね。また、表舞台に出るよりも、参謀としてね才能を発揮することがあります。またね出過ぎると思ったことを全部口に出したり調子に乗るとね周りの意見が耳に入らない過ちを起こす傾向も逆にあります。次ね我が道を行くで異性運財運人気運もあって主導権を握りねチャンスを逃さず頭脳をね巧みに使って、我が道を行く人生を楽しむ傾向があります。反面ねバランスを崩して恵みの川もね水耕が増せば堤防が壊れてね大洪水となって降雨が続けばねその勢いは止まることを知らずね自己中の自由人となって日常の安定した暮らしをね破壊することになりかねないです。お酒、異性、賭け事にね飲み込みやすいので注意が必要になります。次ですね月ごとの特徴を説明します。日主が水の上で春月生まれの人ですね。2月虎、3月羽、4月辰ですね。日主水の上は陽の水で海ですよね。どこまでも広くてね冒険へのね象形を駆り立てる海のイメージから変えようとしているロマンチストというね性格が出ますけども、春月生まれの人はね特にロマンチストでね夢に似た理想を追い求めます。
そのためね、若いうちから今にね、満足しにくく、進路がなかなか決まらなかったりね、仕事や住まいが変わりやすいというね、傾向があります。体が強い人であれば、火の監視の大運に入ってね、さらにその才能を伸ばして、夢をね、実現化することができます。体が弱い人であればね、金の監視の運に入ってね、安定と成功が手に入る傾向があります。今お伝えした大運というのはね、今後説明させていただくんですけども、大運というのは10年間の運気なんですけども、それをね、見ていく運勢になります。日主が水の絵で夏月生まれの人ですね。5月実、6月馬、7月羊ですね。これはね、春月生まれと同じく、若いうちからね、今に満足しにくくて、進路がなかなか決まらなかったり、仕事やね、住まいが変わりやすいという、傾向があります。特にね、本命に、木の絵、木のと、虎、うのね、木の監視が多いと、その傾向が強く、出てくる傾向があります。技術や、例えばね、資格を習得することが、運気の上昇につながります。本命にね、金でしたり、水の監視がね、2つ以上ある人では、向上心が強くて、ね、努力家となりますので、漫画家でしたり、デザイナー、芸術家などになり、夢や理想を追求して、ね、世に認められることになる傾向があります。次は、ね、日主が水の絵で、秋月生まれの人ですね。8月猿、9月鳥、10月犬ですね。日主水の絵は秋月に生まれるとね、水の力がだんだん強くなります。そのせいで、縛られることやね、制限を嫌う面が強く出ます。また、その時々の思いつきで行動します。またね、企画、開発、設計、ゲーム関係、漫画でしたり、アニメーション、宗教関係など特殊な分野で活躍する傾向があります。その中でもね、犬月生まれの人は縛られることや制限を嫌うのに加えて、何事もね、自分で主導権を握りたがる人で、他人にね、口を出す一言二言が多い傾向があります。次ね、日主が水の絵で冬月生まれの人ですね。11月い、12月ね、1月牛ですね。日主水の絵が冬月に生まれるとね、水の力は最大限強くなります。わがままでね、プライドが高くて、堅くな人です。人に対してね、上から目線で物を言うことがよくあるので、対人関係にはね、よく注意が必要になります。本命に、火の絵、火のと、虎、実、馬、羊、立つのね、監視があれば、多少ね、抑えられて、堅くならない面はありますけども、起点が効いてね、話し上手で、人当たりの柔らかい人となる傾向があります。またね、アイデアが豊富で芸術、芸能方面の多芸多彩となるね、傾向があります。で、次ですね、最後に、水の絵さんの病気ですね。でね、病気で漢方に三焦という言葉があって、体内のね、水分を調整する器官らしいです。でね、水の絵も水のともね、体内の水分と関係があります。日主水の絵生まれの人はね、水の絵が水分を巡る場合にはね、強烈に水分を要求する糖尿病とか尿崩症とかにね、かかる危険性があります。身内でね、これらのがん患者がいる人はね、中年過ぎにはね、定期検診を受けて手遅れにならないように注意しましょう。ではね、今日はここまで。この占いで皆さんの転換の性質がね、お役に立てれば幸いです。また、インスタグラムやツイッターでね、配信情報など発信していますので、友達追加よろしくお願いします。今日もね、長い間見ていただきありがとうございました。では、またお会いしましょう。バイバイ。